はい、はい、はい、どうも、楽しみしいご飯の時間ですよ。今日はですね、今日はこれ、すいません、すごいよ。すごいな、これちょっと、やりすぎちゃった感があるんだな、これな。やりすぎです。正直やりすぎです、これは。唐揚げ、たくさん。こっち、唐揚げ作って、その後に、鶏肉のケチャップ和えにした。すっごい。食った焼き出てます。ごめんなさい、すっげー出てます。食べるのは楽しみです。そういう大会というか鶏肉だらけでございます。やりすぎた感がある。確かにやりすぎた。今日こちらレベル9作ってる、ね、ちょっと分かった。カファイカファイカファイ、いただきます。こっち作りたいなと思ったんですよ。こっちずっと桃でばっか作ってたから胸で、まあ、でつっても久しぶりですけどね、ケチャップ、はい、鶏肉のケチャップ、はい、でも全部これっつうのあれだなと、ちょっと多めに買っちゃいましょうかってことで買って、そしたらね2枚買った、これ2枚、これぐらいのでっかいやつ2枚買いました。やっぱ唐揚げも作んなきゃダメだろうと。唐揚げもね、唐揚げ作ってまあいただきます。その後のそういうことです。まあ唐揚げも多分これうまくいってるでしょ。いいですか、いただきます。うんうん、フリエード、うんうんうん、おいしいね。ご飯も入れてますよ。もちろん丼ですからご飯もあります。もちきびご飯です。あ、うん、すぐ食べれば、すぐ食べれば胸肉も柔らかいんです。うん、うんうん、すごい最高よ。あー、おいしい。こちらもち米ともちきび入れてあります。おいしいに決まってます。あー、どんどんいっちゃうな、どんどんいっちゃうな。うん、あー、おいしい。塩コショウ、ニンニク、醤油、めんつゆです。塩コショウ、うん、ニンニク、うんうん、塩コショウ、ニンニク、醤油、めんつゆ、うん、そうです、こんだけです。正直今日は食べきれる自信がありません。最初に言ったっけ、食べきる自信がありません。ありませんが、美味しく食べれるところまで。これもきっと美味しいよ。ほら、ケチャップ和え。でかすぎたかな、こっちは。うん。うんうん。こっちは、こっちは、これを、ケチャップ、みりん。それだけです。
美味しい。これもいい。これまた味が濃いからご飯のおかずにもいいですし、あ、こっち最高よ、こっち最高。ああ、これ拭くタイミング間違ったかな。拭いても拭いてもまたあれだからな。ストロングです。救急はちょっとやばいかな。救急はちょっとやばいかなと思ったんですけど。あ、いや。うーしゃー、かぶりつくべきかなこれはな。お、でもいいのかな、このままいけそうかな。皮よし、こうやってかかったからね。やっぱたまにこう給食で、学校の給食で出てたようなメニュー食べたくなりますよね。なる。この鶏肉のケチャップがそうなんだ。前にもね、何回もこれでかかったの、これでかかったね、何回も話しましたけど、これ大好きだったの。あれはでも次のパキでしたからね、鶏の足、もも、もう出血大サービスですよ、給食の中じゃ。手羽元みたいのがついてて、うわしゃってこうやって肉がついてる。胸がついてんのかね、なんだあれ、なんだあれ、骨がついててこう、こんなやつですよ、こんな、これが骨ですよ。あれ足だな、やっぱ多分な、こうですから。こっちが足の、あの楓がもみじか忘れましたけど、もみじかすいません、この先のあれなくしたやつでしょ、こういうやつ。あれね、もう出血大サービスですよ、出血大サービス、まさに給食会の中じゃ、当時のメニューじゃ。今知らないよ、今ない、今の子供たちが何をね食べてるか。またその都会の、まあ、地域地方地方によってまたいろいろある、まあ、多分かじりつこうか、いろいろあるんでしょうけど。うん、その地域の特産品、特産、その名物的なものをね、給食に出したりするのあるでしょうから、なんかで見たことあるな、見たことあるな、なんかすっごい豪華な給食が出てるっていうメニュー忘れましたけど、場所場所によっては。だから今も教育も兼ねて、今もじゃない、今は教育も兼ねて、世論でもなんかやってるかもしれないですけどね、それは僕には分からないですけど。きっと給食のこんな定評とか、あの月1ぐらいでは配られてくるでしょうから、同級生に聞けば、それはわらみちゃんのね、子供たちの給食のあれが何なのか教えてもらえるけど、そこまでは。あ、でもそれ面白いな、一回写真で送ってもらおう、今何食べてるか。
って教えてもらおう。そういうのの行動がね、非常に早い同級生が僕の同級生は本当に多いんですよ。これさどうなってるんだっけっていうのをどうなってまで行ったらもうすぐポンってくるようなね、もうそういう、もう優秀な優秀な、こういうこと言ったらまた木島お前は同級生と違ってお前だけなんちゃらかんちゃらってなるんですよ。分かってるんです。それでもいいんですよ。優秀なもう同級生がもう非常に多くてですね、聞いてみよう。子供たちが小学校、中学校、小学生、中学生の子がいる同級生に聞いてみようか。うん、そしたら分からず。今回はじゃああれか、今回もかな、武俊が力あたりにちょっと聞いてみますよ。配られてきてるんだったらちょっと、あるんだったらちょっとパシってないかもしれないから、それ一箇所だけだったらないかもしれないから、もう2家族もしくは3家族ぐらいね。もちろん一気にやらないですよ。こっちがなかったらこっち、こっちがなかったらこっちですよ。それでやってみよう。今島の子供たちは給食で何を食べているか、ちょ調査してみましょう。いいの出たね。僕の中では知りたいから、純粋に。あ、僕らの時代はパンもあのあれですよ、美味しかったんですよ。パン美味しかったんですけど、急に小学校 4,5 年生ぐらいになったら急に4,5 年生ぐらいだと思うな、急にパンのね、もしかしたら6年生かな、いや4,5年生だと思う、急にパンのレベルが上がって、もともと美味しかったですよ。ただみんなねパサパサしてカッシカッシして、これこんなパン食べるわっつってさ、中には机の中にジャムつけたものはいいけど、のはいいけど、リンゴじゃ、あの普通のマーガリン、イチゴジャム、これだったらね、まあ、食べる子も多かった、食べる子も。でもねこれがリンゴジャム、こんなちっちゃいあれですよ、懐かしいな、こんなちっちゃいね、こんなちっちゃいあのこだけで、なんか子供がなんかこんなしてるようなのが絵が描いてある、透明なやつに白い字が描いてあってなってるような、そういうのに入ったねジャムたちでしたけど、リンゴジャムの時はもうよく残すし、マーマレードの時はもうもっと残すん、あのマーマレードっちゅうのは子供にはね、子供時代は人気なかったの。今どうなんでしょう、今の子供たちはどうなんでしょう。米先生お願いします。あだすあだす、今の子供たちどうなんでしょう。僕たちの時代は人気なかったな、マーマレードは。僕は好きでしたよ、マーマルもんだからね、もらって食べてしてましたけど、当時は人気なかったな、マーマレードは。ピーナッツクリームとか人気あった、それも食べた。だからそういう時はみんな食べた、みんな食べたっていうか、まあできるだけみんな食べた、食べれない子たちも頑張って、このパン美味しくないっていうような、池田パンの方が美味しい、池田パンの方が美味しいって、ここら辺で池田パンないですけどね、池田パンって言ったらもうあっちの方ではもうこれが全国のパン一番有名なパンって言ったらそれ池田パンでしょうと思った。キーリンの絵が描いたトラック、車が走ってて、池田パンが世界で一番有名なパン屋さんだと僕は思ってたんですよ。僕たちは都会に一回も出たことない人は多分今でも思ってんだ、山崎パンとか富士パンとかね、あるの知らなかったんだから、池田パンだったんだからさ。うん、うん、うん、ありがとうございます。あっぱおしな、だから
ピーナッツクリームジャム系とか、マーガリン、イチゴ、ジャムの時はまだ良かったですけど、マーマレードとかリンゴジャムの時はね、残してる人も多かったんだ。だから残すと食べきらないとあの昼休みで、当時はもう今だったら大変ですよ、そんなことしたらね。まああれですけど、もう僕らの時代まだまだあれでしたから、もう私ガフンとやられたりしぐられたり、そんな当たり前でしたから。それとかあと、そのだから給食についてやっぱ食べきらないと、もう昼休み遊びに行けない、遊びに行こうって言ったら行ったらダメなんだふうになっちゃうんだから、行ったらダメなふうに、そうすると隠すんですよ、もう食べたよっつって。つけの中にね、硬い、もともと硬いパン、ジャックと豆の木に出てくるようなぐらい硬いパンだったんで、僕たちの時代は。その最前の先輩たちはもっとあれだったでしょうけど、脱脂粉乳でしたでしょ。僕らの時代もそれと変わらないんだ、脱脂粉乳を水で溶いたやつみたいな、離島だから腐らないように、こんなパックのね、もう何年持つんだっつうぐらいの牛乳、こういう賞味期限すごい長い牛乳をさ、こんなパックで、こんな憧れたよ、テレビで見てね、333爽やか3組とか、そういうね、のんびりさん、せっかちさん、泣きびえそさん、元気さん、パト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 ロール、あれなんだったっけ、ん、カバンの中でパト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 、でももう安全、パトパトパトロール、まあいいや、それ NHK とかさ、そういうので見る、パックのちっちゃい牛乳とか、なんか瓶のやつとかで飲んでるね、あのシーンに憧れますよ、金髪先生とか。うん、違うかな、僕らの時はあれでしたからね、鉄っていうかアルミっていうかの、こんなカップ、ちっちゃい皿が、皿ですよ、ちっちゃい皿、ちっちゃいカップみたいのにね、こんなでっかい牛乳のあれを破って、ハサミで切って、トックトックと、反対側も切りなさいよっつって、反対側も切らないとスムーズに出ないよ、トカトカトカって、ボフンボフンボフンってなってこぼれるからね、端っこにちょっと切り目入れて、ちゃんと空気が通るようにして、スースースーって入るようにしてさ、そうやってやらないとこぼれるよっつって、そうやってやってましたからね。本当の牛乳じゃない、本当の牛乳なんだけど、まあ、それ理にかなってるんですよ、台風とかさ、そういうのが多いもんですから、船来なくなるんだ、なかなか来ないし、その爆行したりとか、そうすると足んなくなるの、野菜なくなる、牛乳なくなる、もう生肉って、もう生鮮食品なくなるっつって、うん、そうなりますから。おいしい、おいしいな、この米は。もち米と、もちビール、最高。だから瓶とかパックの牛乳飲んでる、そのドラマの暑い、もう秋も通り過ぎて冬になろうっていう話ですよ、世の中は。僕は暑いな、僕は暑い。あだす、あだす、あだす。もうヨットちゃん、もうヨットちゃんです。そりゃそうです。うう。ふうふう。これが、これがいいんすよ。これがいいんす。もうヨットちゃん美味しいよ。もうヨットちゃん美味しいよ。
よし。パックの牛乳は憧れたもんです。何の話をしてたんでしたっけ、僕は。ケチャップ愛の話だったんじゃないの、最初は。最初はケチャップ愛の話だったはずですよ。こうやって、あー、いいね、いいね。赤、白、緑。イタリアか。イタリアかな。うん。あー、おい。違ったっけな。イタリア行ったことありますよ。うん。あー、美味しいな。やっぱ美味しいな。もういい音ちゃんね。ちゃんと辛い、ちゃんと辛い、熱い、食べて体温上がってきて、これ熱くて辛くてまたちょっと体温上がって、あー、発汗して健康にいいですね。健康にいい食事です。これもでかいな。一番小さかったんじゃないの、ケチャップ愛の中じゃ一番小さい。それでも大きいな、それでも大きいな。でも本当に熱い。ちょっと送ってもらおう。小学生、中学生の給食のメニュー、それは本当に親が給食のメニューを食べてみるっていう回があったね。この曜日は子供に弁当を持たせてください。確か土曜日でしたね。うん。金曜日かな。土曜日だったんじゃないの？学校だったからね、土曜日は。早かったけどね。あれ、給食、土曜日給食なかったんじゃない？あれ？でもなんかのあったんだよ。この曜日を子供に弁当を持たせてください。あ、すいません。で、親は給食食べてみてくださいっていう。そういうのもあったな。うん。あったな。下知ってるでしょ？今の給食のレベルがどんなもんかっつうの。まあね、でもどんどん進化してるんだと思うよ。あったかかったりさ、あったかかったりして、僕らの時代とはもうほんと違う。それもちろん僕らのもっと上の先輩と比べたらもっと違うんでしょうけど、一番気になるけど、多分牛乳は変わってないだろう。うん。その離島ならではの賞味期限の問題でどうしようもないっていう、多分世論だけじゃなくて離島は南じゃなくて違う地方でも、
違う地方でもまあってことではないか。台風がたくさん来るっていうのはあれだからな。それがあるからだからな。まあ、牛乳は変わってないでしょうね。他のメニューですよ。だから。パックご飯は早々になくなったから、僕らが低学年の時にもなくなったから、銀のアルミらしきやつに入ってて一個一個小分けされてるパックご飯っていうのはもうね、もうすぐなくなったから、僕らの時代のあれではすぐもう継ぐようになりましたからね。よそるか継ぐっていうか、うん、なりましたから、それも解決でしょう。牛乳だな、牛乳。パンはさらに美味しくなってるんだろうね。パンはさらに美味しくなってるだろう。僕らの時代からさらに美味しくなってるだろう。プッカープッカーしてるだろうな。うんうん、スパゲッティ、パスタ、麺類系、これは多分今でもダメだろうな。多分ダメだ、ダメっていうかそのボットローでしょうね。ボットロー、ボットロー、ボットロー、なんて言えばいいんだろうな。伸びきってる、伸びているみたいな感じ。学校の給食室じゃないですか。給食センターで作って持ってきて運んできて置いてますから。難しいんですよ、これは。学校の給食の麺類をすすって食べたことなかったからね。魚そうめんだけすすれるの、あとのはもう噛む、米と同じ。もうボットローだから。ボットロー、なんて言うんだろうな。伸びきってる、固まってる、もうちぎって食べる。味は非常に美味しい、でもすすれないし、チュルチュルチュルみたいな、なんて言うんだろう、スパゲッティだからすらないんだよっていう、そういうことも気にすることもなく、もうかじるみたいなもんしか 給食では食べたことなかったね、うん、でもあれはしょうがないよ。多分今でも改善されてない。改善してたらすごいよ。給食センターから運んできてて、まあ僕らの時代では考えられないし、まず無理だろうって言われてましたから、多分無理でしょう。さすがに麺類のボトルは解決されてないはず。食べきれる自信なかったけどな、食べちゃったな。ああ、いやー、食べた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 、お腹いっぱいになった唐揚げと鶏肉のケチャップ和えの丼、今日もとても美味しかったです。ごちそうさまでした。はい、頑張っちゃうと。